Facebook ライブを使って全世界に向けて発信、ラーメンミュージシャン井出隊長の今3時、そうね、大体ね。はい、今週も始まりました。この番組は全国のラーメンを食べ歩くミュージシャン、私井出隊長がサザン、ラーメン、本をテーマにお届けする30分番組です。最後までお付き合いください。よろしくお願いします。はい、今日も駒込にありますサザンファンが集まるバーハッピーエンドからお送りしておりまして、駒込駅から徒歩5分、北区西ヶ原 1-54-6-2階、霜降り銀座商店街入ってすぐとなります。はい、アシスタントエンジェルちゃんです。よろしくお願いします。します。もう1月最終日ですよ。もう早かったですね。早いな、本当に。ついこの間1年が明けおめでしたけど。本当ですよ、はい、2月ですよ。もう明日2月1日ですよ、はい、中学受験の日ですよ。おお、ねえ、じゃあもうみんなどこ受けんのかな。わかりませんけどみんな、ね、どうなんですかね、子供減ってるから倍率低いですかね、今ね、学校の。どうなんでしょうか。なるほど。結局でも意識高い系が多いから結局高いんでしょうか、倍率。どうなんでしょう。意識高い系でもまあそうですね。ねえ、どうなんでしょう。知ってはいますね。今週はね、うん、月火で大阪に行ってきましてね。お、はい。まあ収録の関係上、はい、どこのラーメン屋に行ったかは今のところ分かってないんですけど、はい、ありがとうございました。大阪でやった皆さん。また行きますよ。ね、また行きますよ。これあれなんだよね、いつもね。難しいところ、ね。難しいところだけど、意外とね、放送の時見るとね、自然なのよ。結構。もうそれ言っちゃダメですけどね。大阪の皆さん、また行くよ。ね、はい、ありがとうございました。じゃあ本のコーナーから行きましょう。本のコーナー。はい、このコーナーは1冊10分で読める本の要約サイト、フライヤーに掲載されている本の中からおすすめの本を紹介するコーナーなんですけども、はい、今日の本こちらです。ドン。ドン。はい、今日の本はすいませんほぼ日の経営という本ですね。著者は糸井重里さんと川島陽子さん、うん、ジャーナリストの川島さんが糸井重里さんにほぼ日の経営について丸ごと聞いたっていう本なんですけどね、はい、ほぼ日ですよ。知ってますか、うん、名前は聞いてるんですけど、うん、実態がよく分かっていない。だからもう多分普通の人から言うと、うん、糸井さんがまあ作った会社で、うん、手帳とか腹巻きとか土鍋売ってるなんか自由そうな会社っていうことなんですけどね。まあ糸井さんがもともと個人で立ち上げた事務所だけど、まあ大きくなって今上場もしてるですよ、ね、そこまでのこう経営のプロセスが丁寧に書いてある本なんですけどね。まあイメージとしてはなんか自由そうだなっていうイメージなんですけど、ほぼ日で重視してるのは、まあ誰かがこれをやりたいと思って、それを本人だけじゃなくて周りの人間も面白いと本気で思えるかどうかを判断しているっていうことで、ほぼ日手帳も、まあ、ある社員がほぼ日読者の生徒手帳を作りましょうやったところがスタートだったという。お、生徒手帳ね。でこれがまあコピーライターらしいんですけども、うん、マーケティングは一切やりません、糸井さんは。はい、自分がお客さんだったらどうかっていうことをもう突き詰めに突き詰めて、もうこれ絶対売れるでしょ、これもう間違いなくっていうところに行き着いたものだけ商品化するということのようですね。簡単にできることじゃないですけどね。できることじゃないですけど、まあ、センスかなりいるでしょうね、うんうん、でほぼ日の働き方は労働時間を減らしながら給料を上げるという働き方改革ね。漫然と働く時間がもったいないということから1日の労働時間を1時間減らしました。仕事量はこれですけど1時間も減らしていいよ、帰っていいよ、終わったら帰っていいですよそして一人で考える時間、ね、うん、会社に来なくていいインディペンデントデーがある。その日は市場調査とか面白いもの探していらっしゃい、なんか見つかったら報告してください。わー、すごい、やってますと、ね、すごいですよ、うん、まあ、そんなことをいろいろ書いてありますけどね、はい、ほぼ日、まあ、全てが自由だってことではないんですけども、うんうん、まあ、なんか本質をついてるなっていう気がしますよね、うん、何時間働かなくてはならないとかね、うん、そういうことじゃなくてみんな真似したいところですよね、うんうん、ぜひもう糸井さん本人の、語りで書いてあるんで、はい、すごいいい本ですよ、これ。日経 BB さんから出てますからね、はい、フライヤーの方にもようやく書いてあるんでぜひ読んでみてください。よろしくお願いします。はい、じゃあ今週もゲストをお呼びしましょう。はい、はい、今週のゲストも先週に引き続きまして、うんたさんです。うんたろうさんです。遠いですね。どうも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 、いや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 、先週は喋り足りなかった。足りなかったね、うん、ね、
ちゃんと日本撮りってバレないように。あ、ですね。着替えてきました。大阪から行ってきましたよ、ね。はい。ですけども、今週のテーマは、はい、桑田佳祐とビートルズ。これいいですよ。これ今までやった？やってないですね。お、やってない。新しいじゃん。新しい。お、喋ることいっぱいある。これでもちょっといろいろありそうですね。ありそう。え、じゃあもう真っ先にドーンと浮かんだ曲あるじゃん。今ここにファンファンファンって出てる、はい、これこれあるじゃん。はい。俺今ファンファンファンって出てるんだけど、はいはい、同時に言ってみる。はいはい。え、それソロ、サザンどっちの？ソロソロ今出たんです。ソロね。俺もソロが出たのよ。テンション。だから、はいはい、せーのドンで言って、はい、同じのが出たら、はいはい、どうしよう。おめでとう。エンジェルちゃん一枚脱ぐ。結構今日一枚だけだけど。脱がない。ここから突然の放送で。でもね、多分合わないと思う。そうですね。いっぱいいるからね。あ、そうなんだ。うん、あったらどうぞ。いくよ。はい。せーの、影帽子。ベイビー。あー、合わない。そっちか。影帽子、影帽子じゃない？影帽子はそう、めっちゃジョンだけどね。あれそうか、ジョンの魂っぽいですね。そうだね、影帽子はね。ごめんごめん、そうか、ビートルズか。いやいや、あ、そっか。でもこれは脱がせないために俺がね、影帽子にしといた。嬉しいし、エンジェルちゃんだ。じゃあ、ウンタさんが脱いでくる。あ、おいおいおい。下に行きましょうか。わかりづらい。上でも下。わかりづらいっすね。うん、たまに見えるぐらい。あ、そうか。面白い。いや、そうか。お前、踊るベビーはわかりやすすぎない？わかりやすすぎます。ちょっと、まんまだよね。パッと出るのはそれやったな。あ、こうファンファンって出たの。ファンファンって出たのか。俺もう、ベイベーだよ。まあ、あれほんと。あれはほんと、天才ですよね。あれはもう、ジョンが降りてきたよ。ジョンのソロ。とかね、あれはあとあのカジノだね。あ、そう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 、本当。カジノあのフワフワフワ、あのワウでね、うん、あれとかね。もう俺夜遊びで一番最初にかかった時に俺、うん、送ったからね。ジョンですねって。ジョンが出てきた。うん、読まれてないよ。読まれてない。はいはい、読まれてない。ただもうライブで泣きましたね。影帽子は。ジョンだね。3回行ったけど3回泣きましたね。あれはすごいね。うん、すごい。才能爆発だね。はい。あ、今日影帽子やろうか。影帽子変更する。いやーすごいわ、はい、うん、まあでも俺が思うに、はい、なんかポールなんかポールをすごく意識してるんだけど、やっぱりジョンだよね、うん、桑田さんがそのなんていうの、だってもう「Dear John」って曲があったり、はいはい、トラさんでもジョン・レノン特集があったり、はい、ポール特集やってないでしょ。やってないですね。 AA もジョンでしたね。ジョンでしょ、うん、だからやっぱり桑田さんはジョン・レノンなんじゃないかと。僕の説は桑田さんがジョンからだんだんポールになってきてるっていう説なんですけど、うんうん、わかりません。なんかあの夜遊びの会話とか聞いてると、うん、ポールなのかな、ポールになってきてんじゃないかっぽい、うん、なんかだんだん乗り一発できた時代からだんだんこう、うんうん、ポールっぽくなってきたっていう。それはあるかもしれない、ね、やっぱポールの凄さを少しずつ感じてきたんじゃない、うん、桑田さんが、ね、桑田さんはそのなんか無人島に持ってきたい5枚みたいなのに、うん、あのポールのラムを入れてたんですよ。へえ、ソロの。確かにラムとかを聞くと、うん、なんかやっぱり最近の桑田さんの雰囲気があるなって思うんですよ、ね、うん、なるほど。俺はちょっとそれまで聞いてないんで何とも分からないんですけど、そうです。でも影帽子なんか聞いてるとやっぱジョンだなってのありますよね。ジョンだよね、うん、本当に。影星知ってる？知らないです。じゃあ一枚抜こうか。知らない曲ごとに。あとはあとはあとね、今2曲出ましたけど、「踊ろうよベイビー」と「影星」が出ましたけど、うん、あれですね、「ヤングラブ」、これはビートルズ、うん、ああまあそうだね、まあ、分かりやすいですけど、うんうん、初期の、うん、ちょっとジョンの歌っぽい感じ、ね、これは言ってもいいのかな。替え歌聞いた？仮歌。あ、聞きました聞きました。あれはだって流しましたもんね、ラジオで、うん、めっちゃビートルズだよね本当に。もうハーモニカなんかジョンが吹いてんじゃないかっていうねぐらいの、うん、あ感じだよね。あとあります、ビートルズって。ビートルズ、まあ、まあまあなんといってもやっぱ、まあ、今言うのもなんだけどミスタームーンライトじゃん。まあそうですね、うん、あれは出来事を歌った歌ですから ね、うん、イエイエの歌ですよ。イエイエの歌、あれはイエイエの歌はあれでしょ、シーラブズユーでしょ。シーラブズユーでしょうね。シーラブズユー、イエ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 イ、あれはイエイエの歌。イエイエの歌って天才です。言ってたんでしょ。天才のでしょうか。
当時多分、ね、あ言ってたんだ、いえいえのただお姉ちゃんの部屋から部屋でいえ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 うるせえなと、はい、いえいえの歌、いえいえの歌またか聞いてんのかと、またいえいえ言ってるわ、うん、でいえいえの歌ってこう一人ぼっちのベッドで聞いてたんだ、聞いてたんじゃない桑田さんが、うんうん、ねえそのまあまあミスタームーン今日でもすごくいいと思うよ、うん、今言っちゃうのもなんだけど、はいはいはい、桑田さんが元ネタとしたそのミスタームーンライトって曲と、うん、その桑田さんが10年後に作ったミスタームーンライトがギュッと凝縮して今日やっちゃいます、ね、いや今日やっちゃいますよ、やっちゃいますからね、どうですかねえ、そうですよ、だからあれ、ね、あれでしょ、日本公演の時のあの V の頭のミスタームーンライトが衝撃だったっていう感じですよね、そうそうそうね、ミスターってでこうなんか飛行機から降りてくるみたいなの、うんうん、あの映像でしょ、うん、あれを桑田少年が衝撃を受けたって話ですよね、うん、いいですよ、他にビートルズ感を感じる曲って、ビートルズ感でも確かにもう、うん、ヤングラブはそうだね、ヤングラブはもうそうでしょ、もう踊れよベイビーぐらいの勢いだね、はい、うん、あとあれですね、まああの箇所箇所ですけど、うん、君だけに夢をもう一度の最後の好きあったんですよね、 You know I want you to remember、 ああなるほど、はい、あれは PS I love you ですかね、はいはいはい、そういうのありだったらゼロワンメッセンジャーもそれ、おのどこありましたっけ、一番最後アデインザライフでしょえどこどこ、あじゃーん、あれアデインザあれアデインザライフです、キーが変わってるけどじゃーんガーン、あれアデインザライフです、びっくりした、びっくりしましたね、あ、あれね、あこれいいんだと思った、うん、ね、うん、そうそう、あデインザライフでしょ、ねえ、だから多分今何の打ち合わせもしてないけど、はいはい、もういくら出ますね、出るよ多分、出ますね、うん、うん、あとあれですね、 G オーギュメントが出がちって感じですね、それしおりのテーマと、うん、あれでしょ、 It's only love 的な、 It's only love 的な、そうそうそう、あ言ってたもんね、オーギュメントはもうあれですよね、やっぱぽいですよね、ぽいね、ぽい、あビートルズ、ね、いやいや楽しいね、楽しいよ、あと大体あの最後の、うん、じゃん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 じゃがじゃがじゃうんじゃーんみたいなのはもうビートルズです、まあまあ、まあまあまあそれはサザンじゃないもん、もうサザンじゃなくてもあれもうビートルズでしょ、もう世の中の皆さんが、ね、うん、影響を受けて、はい、うん、そういうことをするんだろうね、うんうん、いやいや結構多いですよねサザンもね、多い多い、じゃがじゃがじゃうんじゃーん、ねね、多いね、うん、いやいやいやあれもそういうちょっとぽいような気がするんだよな、恋人は南風、それこそじゃがじゃがじゃうーぶーんだけど、うん、なんかちょっとぽいんだよな、何の曲に近い？どのなんか雰囲気がなんかビートズっぽいなと思うんだよな。なんかわかんないけど、うん、コード進行かな。なるほど。うん、ありますね。あとありますか？ちょっとごめん話はいはい、ちょっとそれでいい？いいもそれも。まあでもまあビートズはビートズで。はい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 、あのまあリンゴスターはもう忘れて。はい。うん、リンゴスターどこか置いといて。はい。あのさ、まあビートズのそのレコードってほら。はい。うん、リンゴでしょ、うん、はい、うん、でまあ iPhone とかさ、はい、リンゴでしょ、アップル、はい、うん、で C のリンゴでしょ、えどうした、いやいやいや、それそうじゃなくてこれなんでこんなにリンゴがフューチャーされてんだってことなの、なるほど、あとはみかんの立場はないぞと、そうそうそう、みかんのポテンシャルは相当、リンゴ飴でしょ、はい、あとねまあリンゴ飴でしょ、あとパイ、アポパイ、アポパイ、チェリーパイかアップルパイしかないよ、みかんパイないです、みかんパイないでしょ、うん、で木から落ちてきたのもリンゴだよね、ニュートン、うん、うん、で矢を撃つのもリンゴだよね、リンゴですね、なんでこの数限りなく広がっているこの果物たちの中でこんなにリンゴがフィーチャーされてるんだ、あれされてるんだろうな、はい、本気で思うわけ、はい、だから名前アップルちゃんにしたんですよどっちに行くんだよどっちに来ると思わなかったな今え、それ初めはやっぱニュートンなのかないやだからなんかそういうなんだろうねそのリンゴをつけることによってなんかドーンっていく何かがあるのかなって思うわけよだから多分深夜みかんだったら売れてないと思うねモノマネのみかんがいますけど、ね、まあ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 だからアップルはい、だって iPhone のアップルってアップルだわすごいでしょ、はい、ニューヨークでしたっけビッグアップルって言われるのあ何それなんか相性みたいなのありますよねなるほどそういうのもあるんだ、うんうんうん、
まあ、だからそのなんかニュートンがやらかしちゃったことによって、うん、なんかその周りがアップルつけたらいいんじゃねみたいなことになって、多分いいんじゃない、ビートルズはなんでアップルなの。いや、わかんないです、うん、あ、知らない、知らない、イリちゃんが知らない、知らない、知らない、うわ、なんかさって言われてるかと思ったけど、知らないです、知らないです。こんなにアップル、アップル言ってるのはすごいなと。で、じゃあサザンがタイにしたのもそういうめでたいつながりなんですかね、もしかして。あ、でもそれもあるんじゃない、リンゴなんかありそう、ありそうね、うん、大したレーベルね、うん、うん、そうそうそう、だからリンゴ、なんか調べてる、もしかしてビートルズを設立、うん、うん、したレコード会社がアップルっていう名前、うん、あ、そうですよ、うん、そうそうそう、ドーンってリンゴの、うん、レーベルね、それがあったんですよ、うん、いや確かにリンゴすごいですわ、すごいでしょ、うん、だからなんかそういう名前アップルちゃんでどういや、ジョン・レノンリンゴ好きだったんですかね。あ、お、なんか来た、ジョン・レノンって、でも確かあの軽井沢の、うん、マンペイホテル、ミルクティー、そう、あそこ、うん、で、アップルパイ食ってたって話じゃなかったっけ。チーズケーキかアップルパイだね。あ、どっちだ、思ったより面白い情報だった。おのようこと、アップルパイじゃない、確か。俺食ったぞ、俺も食ったと思う。俺食った、俺も食った、カレーで行って、ジョンがここにめっちゃ高いんだよね、ミルクティーが、うん、アホかっていう、うん、1000円みたいな、うわすげー、そう、高いの、そう、高いの、すごい高いんですよね、高いの。そうそうそう、何盛り上がり。ちょうど俺帰る時にね、山本モナがね来たよ、懐かしい、男と一緒に。わ、懐かしい、どっちの男で来たの。分かった、どんな顔だったか分かんない。マジだ、リンゴアップルパイだ、確か。いや好きなんじゃん、ない多分ジョン。それでもレコード会社がアップル、なんでこんなにアップルなんだろうなって俺はすごい不思議に思ってんだよね。アップルでも歌には出てこないのかな、うん、出てこないですね、ビートルズはね、うん、なさそうだね。あれもね、あのイエスタデイはスクランブルエッグですもんね、なんか仮代、はいはい、ね、そうか、確かにアップルの謎はちょっとあるな、うん、人格化されてますね、うん、そうだね、うん、バナナ、みかんに比べて。イデちゃんがね、はい、イデちゃんが聞いてる、はい、イデちゃんがね、そのなんか、まあ、オリジナルのアルバムをバーン出して、はい、で俺買ったさ、はい、律儀に、律儀に買ったさ、はいはい、でパッカー開けたら、うん、ビートルズと一緒なの。あ、あのこの CD のこの、なんつったらいいの、なんつったらいいの、あ、こういうやつね、こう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 、はいはい、うん、全くビートルズと一緒で、あれはね、意識したい、東芝のやつね、うん、はいはい、でも、入れちゃんにすぐメールして、こうやってビートルズじゃん。来ました、そうそう、そう、よくわかりましたね。で、なんか、なんとかって曲は元ネタこれだんべっつったら、よくわかりましたね、恐ろしいぐらいよくわかりました ね、 したね。そういうのでも探られるのも楽しいですね、誰にも続かれないの悲しいですよ。で、そのさ、CD ジャケットがさ、はい、まあ絵なんだけど、うん、ひっくり返すとさ、はい、バンドだ、バンドなのに、ゆりちゃんが一人でこんななってんだよ、うん、そのなんていうの、その電車の中に座ってるんですよね、そうそうそう、うん、俺どうかと思うんだよね。いやいや、もう本当マジ許されないわけ、相当昔のあれ CD ですよ、あれは。例えばさ、今パッと出てくるかな、サザンだと、はいはい、津波かな、ビッグスタブルス、はい、あれ、加さんだけじゃん、あ、映ってんのか、うん、あ、なるほど、うんうんうん、どうかと思うんだよね、そういう意味ね、みんな映ってないってこと、うん、そうそう、君もそうだよ、だから確かに君も裏一人で、うんうん、こんなのってんじゃん、そこは真似したわけじゃないんです、そこはまあ多分、うんうん、メンバーはこんなだよ、確かに、ね、あれドラムのやつが撮った写真なんですよね。しかも撮らせてる、どうかと思うよ、確かに、どうかと思うよ、すごい、何年前の、まあ、ビートルズのでも盤面は確かにそうでしょ、あ、そう、ビートルズの CD といえば、うん、ほら、ビートルズがあの、なんていうんですか、著作権の50年が終わったのかな、嘘、だからなんか最近250円とかでコンビ出てるんですよ、駅とかで、それがショックだよ、え、終わりました、どういうこと、なんかこの前上野駅で見たんだけど、うん、なんかコンビニに吊るしで、うん、紙パッケージの安いやつで、うん、ビートルズベストみたいなので250円とかで売ってるんですよ、著作権何年でしたっけ、切れた歌なんじゃない、没後50年じゃなかったっけ、だからジョンの曲なのかな、え、だってレノンマッカってるんでしょ、没後、何なんだろう、じゃあ、あれでもなんか売ってるんですよ、そういうのなかったのになぁ、でもたまに、違うおっさんが歌ってるのあるよ、違うおっさんが歌ってるの最悪パターンのやつ
あるよね。ありますね。片手にピストルとかもあのいやあのジュリーって書いてあるじゃんっていう。そう違うおっさんじゃんと。あるちっちゃい字で書いたんだよ。本人は歌ってませんみたいな。電気屋とかで売ってるやつね。うん、そのうちイデちゃん出すんじゃないサザンで。本人歌ってませんみたいな。片手にピストルラララララララとかやるじゃん。え、でもできるでしょ。いやいや、なんかほら、あるでしょ、あ、まあ、着歌のやつ集めて、そうやってますけど、ね、ギュッと集めて250円で売ったらいいよ。250円売っちゃいますか。長落ちそうです。すごいよ。ねえ、な取り留めないのない話になっちゃった。いやいやいや、でもビートルズはやっぱ桑田さんの中でやっぱ重要なんじゃないですか。重要ですよ。ねえ。ねえ。本当に。エンジェルちゃんはビートルズ何好きなの。あ、ビートルズ何好きですか。ビートルズ何ですかね。曲名が。ちょっと歌ってくれる。歌ってくれる。パンって出ちゃう。チャギアスも、うん、ビートルズ大好きなんですよ。おお、なるほど。でチャギさんが、うん、ビートルズの曲がめっちゃ出てくる曲を作ってるんですよ。ミスターリバプールっていう曲があるんですよ。おお、まんまだ、ね。まんまや、ね。まんまなんですよ。うん、もう涙の乗車券とか出てくるんですよ。ストロベリーフィールズとかはそれから聴きましたね。私涙の乗車券いいよね、うん、涙の乗車券ズッパツズッパストンがこれがいいですよ。こいいあのもたれは何なんでしょうかね。大好き、かっこいいですね。あれがタイトだとかっこ悪いじゃないですか、うん、ズッパツズッタントンだとズッパストンってあれがいいですよね。何なんですかあれは。ねえ、居酒屋みたいな時かっこいい。涙の乗車券もうチャゲありがとう。やった、うん、やった。そうなの、すごいんですよ。え、チャゲとアスカっていうのはあれは、はい、ギャラは91っていうのは本当の違う1級じゃなくてあ、そうか、1級1級って聞いたことあるんだけど。ひどいひどい。ないないです、ないですね。仲いいから大丈夫。仲は良くないでしょ。仲いいんですよ。でもジョン・ポール、ジョージ・リンゴは一緒なんでしょ。えあ、そう、作詞作曲を除けば。あ、あ、それは聞いたことある。覗いたら ねえ、でもサザンもそうだし、うん、そうですね。サザンもそうだし。で、レノン・マッカートニーは俺全部連名でやってるから、うんうん、どんなにポールの曲ばっか売れても合合なんでしょ。半分合だから、レッド・イット・ビー、ヘイ・ジュードも半分ジョン・ジョン・ジョン。え、でもそれは逆もあるでしょ、まあ、え、どっちが得してるから。いや、ポールのがあの枚数は言ってるでしょ。ギャラ、新あのヒット曲のか CD で言えば、あ、圧勝だね、うん、そっか、イエスタでヘイ・ジュードでも、イエスタでヘイ・ジュード、レッド・イット・ビーで、そうだね、レッド・イット・ビー強すぎますよ。そうか、なるほど、ね、なるほどね。だっちゃチャゲアスはちょっとね、91はないよね、19か違います。個人の見解です。19はないよね。だってシングルでチャゲ書いてないでしょ。あ、書いてますよ、バリバリ書いてる。カウントダウンだっけ、なんだっけ。あ、すごい、すごいの知ってますね。よく知ってますね、そっちも。そうよね、ありますね。だってテメル歌ってたもんね、最近ね、はい。ある日は33、33、33ですか。そうじゃん。うーん、最後の1で争いそうですね、あの3人。どれ34だろう、お前。どうだろうね、一番歌ってんだからとか桜井さんが言いそうですまあね、うん、1で争いそうですね。うーん、どうな。でもギャラで揉めてないからあんな長く続くんだろうね。まあそういうことなんでしょうね。そうなんです。サザンも言ってましたもん、桑田さんが。怪我人がいなくても音楽はできるけど、怪我人がいないと味気なくなる。いいじゃないですか、それで。すごいね、懐深いですね。すごい、ね、いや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 、チャゲアスの話までしちゃったね、今日はね。ビートルズどこ行ったんでしょうか。サザンビートルズ、またやりましょう。好きよ、チャゲアス。ありがとうございます、うん、ありがとうございます。カウントダウンしてる。ラーメンのコーナーはい、今日の一杯こちらです、ドン。はい、今日はですね、蒲田にありますラーメンレンというお店なんですけども、味噌ラーメンの店ですね、これですね、うん、お、うまそうでしょ、うん、あの店主がですね、リクという世田谷にある二郎系のお店、はい、そしてその後池袋にある花田というところの出身なんで、はいはい、まあ、二郎っぽいこの野菜もっさりと、うん、その花田の濃厚の味噌が、まあ、合わさったようなラーメンで、うん、めちゃくちゃうまいんですよ。こうまずね、着席すると、もううんたさんなんかには嬉しいと思いますけどね、まず野菜ジュース出てきます。え、野菜ジュース飲んで、うん、いいでしょ、うん、でラーメン待ってる間に、辛もやしが食い放題です。あー、素敵、ね、いいね。でラーメンが来まして、うん、ラーメンもさもさ食いまして、うん、これうまいですよ。豚骨の厚みが結構しっかりした濃厚味噌で、うん、野菜とかにしっかり絡んでくると、
そしてこれ食べた後に写真出ますか、こうなっちゃうわけですよ。ほう、炙りチーズのせご飯にもうズーチーが、はあ、ルーシーをかけてルーシーをかけてズーチーをルーシーインザスカイですよ。ああうまい、やった、いや今のうまいねですよ、ルーシー、ルーシーインザスカイすごいなこれで、いやそれはラーメンミュージシャン言っていいよ、言っていいですかありがとうございます、認定、ルーシーインザスカイは出ない、出ないです、すごいわ、はい、ということでこの野菜ジュースからこの最後まで満足度がもうすごい、おのずと高まる、まあこのまあご飯別売りですけどね、もう絶対つけたいっすよ、うん、はあこれは食いたいね、これうまいですよ、また頭に野菜ジュース出てくるっていうのがちょっとね、それどういうこと、うん、なんか野菜ジュース飲んでから食べると、うん、そのなんかこう糖のあれが抑えられるとかあるわけですよね、嬉しいですよね、なるほど、これもぜひ紹介したいなと思って、蒲田にありますけどね、ぜひ食べに行ってみてください、よろしくお願いします。じゃあ生歌いきましょう、いきましょう、コーナーさあさあさあ、いやちょっとルーシーインザスカイいいな俺が言ったことにしてくんないかな収録ならなんとかうまいことさ差し替えて、うますぎるよ、全部持ってかれたわさあ今日は意外とご本人もこういう並べてはやってない、はい、あのビートルズのミスタームーンライトから、うん、桑田さんのミスタームーンライトに行くという、うん、これいいじゃないですか、いやこれはいい企画だよ絶対、うん、いいですよね、いい企画だと思う絶対、意外と知らない人もいるかもしれないですもんね、あこれで初めて聞くなんていう残念な方も、残念な方も本物から行けよってね思いがちですけども、じゃあまずビートルズから行きましょうか、なるほど、来日の時のあの映像ですね、頭が高いですね、大丈夫大丈夫、はい、大丈夫、ミスタームーンライト、ドン You came to me one summer night far from the beachOut from the world, you saved my girl. Out from the bow, you saved us well. The man sees why I think you're fine, 'cause we love you.Mr. Moonlight, Mr. Moonlight, come again, please. Here I am on my knees, begging every place. I just want to come away.いやいや
さあさあさあ、もう一曲。はいはいはい。もう一曲。これですか。さあ、ちょっと、桑田さんの。桑田さんの方ですね。はい。ちょっと確認ですけど、はい。いいんですよね。一人ぼっちがひっくり返る。一人ぼっちがひっくり返る、はい、そうですね。はじめが、うんとさんで。一人ぼっちを仲良く分ける。仲良く分けるということで。はい。いい歌ですよね、これね。これはやばいですね。うん、はい。じゃあ行きましょう。はい。1, 2, 3, 4。
ございました。いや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 、曲やな、やばいね、やばいね、やばい、いやいやの歌、あー、ほんと喋り足んないな。喋り足んないですか。喋、うん、り足んないし、なんか歌い足りないね。歌い足りない。まあしょうがない、しょうがない。また3年ぐらいしたら呼んでくれれば。はい、うん、3年いや、それはまあ置いといてね、はいはいはい、やっぱミスタームーンライトもそうですけど、なんかミュージックマンってちょっと特別なアルバムですよね、うんうん、なんか知り合いなんかは最高傑作だって言ってる、サザンファンで、うん、いや僕もそう思う、思う。いや相当好きですね、うん、まあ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 、なんかこう結構孤独の太陽とかロックンロールヒーローで、うん、いろいろこう社会に対してとか歌ってきたけど、うんうん、なんかちょっと自分に言ったっていう感じがするんですよね。まあ、あの病気とかもあったっていうのは、まあ、ちょうど病気挟んでね、ね、なんかちょっとこうちょっと変わったなっていう黒木さんが、なんかね、だから俺のイメージは小林武史、おぐーちゃん、まことさん、桑田さんって感じです。あ、になったって感じね、なんか、うん、あのソロね、ソロはそんな、うん、そういうイメージがですね、うん、今もなんか結構ね、コンセプトをあんまり考えなくなりましたもんね、うんうんうん、自身もね、素晴らしいアルバムです ね、はい、また楽しみですね。アルバム出るんですかね。いや今年は、うーん、出ると思うけど、レコーディングしてる、レコーディングしてるってずっと言ってますけどね、うん、まさかボーリング1曲ってことないでしょそんなにボーリング長くレコーディングしてたとも思えずね、うん、はい、多分すぐ終わっちゃったと思うよ、あれ。期待したいですね、うん、はい、ぜひ期待しましょう、はいはい、告知はありますか。先ほど、あ、先週も言いましたけど、はい、12月9日が誕生日でございますんでそれぐらいしかそれぐらいしか今のところですね、はい、12月9日ってなんか、そう、ジョンが亡くなってその魂がそのままおうおうおう、うんちゃんの方にやってきて、そう、うんちゃんに入ってきて、こうなって、こんなになってる、こんなし、こんな感じで仕上がってるこんな感じで仕上がってるっていうことなんですね。そうそうそう、なるほど、そういうことね。あの、うんとさんの、うん、YouTube チャンネル、あ、うまい、お願いします。うまい。最近どの辺の歌載せましたでしょうか。最近、最近はね、リクエストがすごくて、あ、これ歌ってねみたいな、うん、そうそうそう、なるほど、それにお答えしてる感じ。今新曲も出ないし、ね、処理してる感じですね。処理、処理、処理というか言われた通りやってるから、はい、だからそれで喜んでいただいてるんで、はいはい、ちゃんと需要と供給が合ってるんじゃないかと、合ってると思います、はい、ぜひチェック。ここだけ映ってます、ここだけ映ってます、こんな顔してるんですよそうだそうだ、こんな顔してます。会ったことない人もいますもんね。いるでしょう ね、うん、いやいや、ほとんどでしょうね。ですよね、そういうことよ、はい、ゆでちゃんはね、野面で出てる、そうなんですよね、結構あれもなんかね、手元を映せとかね、うん、譜面くださいとかね、すごいんですよ。いるよね、譜面くださいよね、俺の曲だったらまだしもそうそうダメですよ、譜面は自分で書くか買ってください。知らない通りですか。そうそう、あとはこれですよ、自分で聞いて、自分で聞いて練習になります、うん、ね、間違ってもいい、間違ってもいいでしょ、うん、ね、歌えればいい、そういうこと、うん、はい、真面目な番組。じゃあジェルエンさんの告知をお願いします。あ、はい、はい、2月末です、ね、あれまだエンジェルでいいの、アップルじゃなくて、アップルちゃんが、あ、アップルちゃん、2月で、はい、キャバクラ館、アップルちゃん2月27日、ひらがなでしょ、ね、そうそうそう、アップル、そうだね、2月27日水曜日ですね、うん、日暮里のポルトっていう全然小さいところなんですけど、はい、で、大和慎二郎さんって方、 AOR とかをやってらっしゃる方のコーラスをしますので、ほうほうほう、はい、また出してください。なるほど、はい、はい、深井でカフェ来ました。2月9日土曜日、深町さん祝70歳ライブ、大塚のライブバーまるでやります。深町さんもビートルズ大好きですからね、すごいですよ、何でもできるんですよ、ベースとか何でもね、すごいですよね、はい、ビートルズもきっとやるでしょう、はい、はい、明日2月1日金曜日、セッション会2周年、はい、周年ならではのあの2人も参加予定、はい、特に予約とかないと思うんでね、ドタさん大丈夫ですよ、はい、サザンアコースティックナイト2月16日土曜日、ギタードラムレッスン初心者歓迎、19時から21時がレッスンタイムで、21時から23時が弾き語りタイムということで、習ったらその場で弾いちゃいましょうっていう、すごいですね、うん、レッツゴーボーリングどうでしょうか簡単ですよ、あれ簡単だよね、どう中学生みたいなコード進行だよ ね、そうなんですね、一周待ってそんなのが面白いのかな、ですかね、シンプルな、ね、桑田さん
63歳勝手におめでとう会2月23日18時からですね、うん、クイズゲームありの特別な日特製ケーキもご用意、うん、63歳ね、僕ね2月26日これは23日ですけど26日にちょうどその本の方の仕事で文化放送出るんですけど、うん、そこの一曲任されてるんですよ、おうわ流していいよって、うわこれ何するの、何するの、すぐで踊らせてしようかなと思ってるんですけど、ボーリング、あーまあまあベタだけど最高だねその日しかないじゃないですか、ね、うん、ベタだけど最高だね、迷ってるんですけどね、いやしかない、ハッピーバースでおかしいもんね、おかしいでしょ、いろいろ考えてるんですけど、うん、まだ分かりませんけど、多分素顔で踊らせて流して聞いて、なるほど、ね、すげえ、はい、ということで2週にわたって、どうしたのリンゴ、もうアップルちゃんだから、アップルちゃん探してるの、どんどん名前が変わる、はい、2週にわたってありがとうございました、いやどんどんまたやりましょうよ、またぜひ、まあ、ぜひ本当にやりましょう、本当に呼んで、セッションとか来てくださいぜひ、うん、あそれはあの本当に行きたい、ね、楽しそう、楽しいですよ、うん、松井さんに会いたい、松井さんに会いましょう、ね、うん、はい、ぜひぜひ、いや楽しかったな今日は、はい、ありがとう、ありがとう、こちらこそ、うん、本当ありがとう、楽しかった、はい、来週のゲストは、うん、インデペンデンスデーの内藤くんって芸人さん来るんですけど、すげえ、あのね、要素アートっていうのやっててね、要素アート、例えばエンジェルちゃんだったらマイクでエンジェルちゃんを描こうとかね、ウンタさんだったらワンちゃんでウンタさんを描こうとか、そういう超難しくないですか、そういうのやってる芸人さん、はい、結構ね、才能豊かなんですよ、分かんないでしょ、うん、まあでも来週の放送見てこの辺に画像出しながらやるんで、いやすごい、ぜひ見てください、はいね、見ちゃいましょう、はい、うん、お友達の芸人なんですけど、ね、うん、来週は、うん、内藤くんが来ます、なるほど、はい、ということで2週にわたりましてうんたさんありがとうございました、アシスタントエンジェルちゃんでした、そして私出隊長でお送りしました、ではまた来週、バイバーイ。